あといかがでしょうか。こう印象的な監督だったな。金田さんの印象はやっぱ強いですそうからですか。ね。一番どういう部分ですか、金田監督というのは。どういう部分って言われると難しいですけど。だから一番はもうその走る量がね、半端じゃないっていうで新聞にも、書いてあったじゃない。もう走れ走れっていう、まあ、その前に監督やられた時はそうだったんで、でもみんなでうわもう走るのきついだろうなっていうところですよね。やっぱりほら長距離ダメだっていう話はしたと思うんですけれども、まず真っ先に僕はそれを思いましたよね。でも、命を落とすことはないなみたいな感じで、もうやるしかないなっていうふうに思ってもうやりましたけどね。キャンプの時のもう朝の散歩がもう朝の散歩。朝キャンプの時散歩が陸上競技場であるんですけど、もうほとんど競歩なんですけど、散歩じゃないよね。散歩じゃないんですよ。だって散歩終わった後にみんな朝ごはん食べる前に自分の部屋でシャワー浴びるんですから、汗だくになっちゃって、もう朝から。それはもう皆さん強制なんですか？もう強制です。でも散歩の速さではないまあもうそんな散歩一なん応て。列を作ってまとまって歩くんですけど、前の方はいいんですよ。後ろだともう走らないと追いつかないんですよ。で、後ろの方に金田さんがいて、走るなーって言うわけですよ。でも走らないと追いつかついないていかよない。ね。でも汗だくですよ、もう朝から。で、その時に言ってたのは、骨の髄から汗をかけと骨の髄かいら汗うを名か台け。詞です。それがね、結構こう役に立ったというかね。やっぱ朝起きたら雪降ってて、今日雪降ってるから、その陸上競技場でね、1時間これ走ったら今日終わりや、その時いた？言いましたよ。やったじゃない。でも汗びっしょになってて、もう休みと思ってるじゃないですか。で、雪当然止んで、で太陽出てきてな、そしたらこれから球場行くぞってなったわけですよ。だからいろんなことがね、やっぱりあって。当時雨降ったら休みとかありましたから、朝起きて休みとか。で、その休みを入れ替えるとかね。でも自分一回その朝雨降ってる時っていうのは食事会場で体操とかあるわけですよ。で、その時に休みになったりするわけですよ。もう朝体操して雨降ってるんで、それ一回行かなくて寝坊しちゃって、ドア開けた瞬間に休みだって言われて、ありがとうございますって閉めたんですよ。気づかれなかったです。どういうことですか、寝坊してる。本当ですね。今明かすっていう話ですけど。それは知らんかったな。方知ってたらな。本当知ってたら危なかったです。誰も気づいてないんじゃない？誰も気づいてないね。です。じゃもうせ誰にも言われなかったです。雨降っててよかったですいや、危なかったです。そうですよね。晴れてたらどうなってましたかね。晴れてたら多分寝坊してないと思うんですよ。ああ、そうだでからすか。もう雨降ったら休みになるかもしれないっていう感じで前の日寝るじゃないですか。でもその感覚でやっぱやっちゃったんでしょうね、当やっ時ちゃは。もう天気予報だとかで、ですね。明日はもうゆっくり。当時はもう天気予報を予想する選手いっぱいいましたから。桜島の煙の向きで次の日の天気がある程度わかるので、気象予報士みたいなもう選本当手多がかったですね。したんですね。それが外れるとかですね。そうですよね。そうもうでそすのよ時のね。ね、ショックというかね、本当に。もう本当に尽きないですよ寝坊したんね。か。寝坊したんだは残りますね。それ1回だけですね、僕。いやね、寝坊した1っていう回、のは。寝坊はね。寝坊はですね。名誉のために 1回だけです。ね、まあ、ええ、もう時効だよ、それ。そうですね。バレンタイン監督はどうでしたでしょうかね。今までのやっぱりこの監督さんのやり方とはもう全然やっぱり当然違いますよね。日本人の監督さんと外国人というアメリカ人というところで、だから我々やっぱり選手にとってはすごくこう雰囲気のいい中でね、この野球をやらせてもらったなっていうのはあります。僕はその時に35歳ですかね、95年ということは。そういう感じだったね。ただ戸惑いもやっぱあったですね。やり方がもう全然違うというか。第1次の95年はもうまさにガラッとガラッことですよね。と、変わりましたよね。だからその年はチーム2位入ったかな。いいでそうですすよね。ね。順位が上がったというところで、それを実践するべきなのかなっていう部分もあったわけですか。で、1年で、ね、辞められたというところに関しては、これは選手としては、
なんで1年で終わりなんだろうっていうのは確かにありましたよね。翌年もという雰囲気は選手の皆さんは感じてらしたんですか？自分たちはそうやって思ってたんでしょうけども、でもやっぱりね、いろいろあるんでしょうね。これもね、言えないことがたくさんあるかもわからないし、何が、まあ、どこで何が起きてたかっていうのも当然わからないこともたくさんあるから、もう何かあったからやっぱり1年で、もう解任というか、そうなったんじゃないかなと思うんだけどね。まあ、でも第二次政権が来て2004年から9年までというところで、そのうち2005年は31年ぶりの優勝に導いた監督ということになりますが、その2005年というのはどんなシーズンでしたか？自分は現役やってる時はその2回しか A クラスがないので、A クラスということは勝ってる試合の方が多いですよね。はい、だすごい野球は楽しかったですね。そういう部分では2005年の時はあれ、なんか今日も勝ったよな、あ、勝ったっていう感じだったですね。もう雰囲気は、連敗しないです。後半まで3連敗したことがないぐらいの感じで、常に勝ちが先行してるっていうような。例えばその、まあ、日替わりのスタメンであったりだとか、すごくそのバレンタイン監督の色というのはあったと思うんですが、選手はかなりなんでというのはあったんじゃないですか？ありましたね。はい、で僕はその時ヘッドコーチなんで、で選手に今日の、まあ、スタメンというか何番っていうのは僕は伝えないといけないんですよ。で選手たち、なんで今日僕出ないんですかとか結構多かったですよ。それは西村さんにお問い合わせがまた選手から来るんですね。だって僕は直接言うんで、その場で、なんで今日僕は出ないんですかみたいな、結構多かったです。まあ、監督もね、やっぱりいろんなこう考えを持ってるんだからというところで、そういう面に関してはやっぱりちょっといろいろ大変だった時もありましたけどね。あとなんかしょっちゅうです。なんで僕は今日ないんですか？ご質問が。いえいえ、そんなことないですよ。入って伝達役といいますか、パイプ役。そうですね。そうですね。ですよね。だからまあそんなね、あの大した苦情じゃないんですけども、やっぱりちょっとしたことがあると、結構こう僕のところに言ってくることは多かったかなっていう。初芝さん以外ですとどなたが問い合わせ多かったですか？レギュラーで出てたもう選手はほとんどですね。大変だったと思います。西村さんにしかやっぱ言えないですね。まあそういうことですよね。でもそれを受け入れてくれるんですよ。言い方は悪いですけど、そういう部分が言いやすかったところもあるので、それを受け入れてくれてたので。ヘッドを飛び越えてっていうことは、まあルールといいますか、それはない。ルール的にはやっぱりどうかなというところあるんですけども、でもやっぱりバレンタインの場合は選手がそこを通り越すわけじゃなくて、監督自らやっぱりこの選手のところに行っていろんなこの話をするっていうことは多かったんじゃないかなと思います。自分はもう最後としてはほとんど控えだったので、あんまりそういう機会はなかったですけど、でも声掛けっていうものはよくしてくれたのはありますね。まあどういう内容のね話かっていうのは僕らも 100% わからないんですけども、結構そういうのはありましたよね。だから小さなことですけど、本当に極端に、今日元気ですかとか、もうそういうような、そこからの、それは日本語なんですか？そうです、はい。なんて返されてたんですか？ベリベリグッド。逆になっちゃってますよね。そうですね、コミュニケーションを取ってくださる監督さん、まあそうですね、日本語っていうところを勉強されてたんで、自分からこう言ってくれるっていうところあるんで、そこのところはこう楽なところありましたよね。ただヘッドコーチとしていろんなこう話をする中で、自分の中で日本語っていうところをもう、まあ 100% じゃないんでしょうけども、かなりもう理解してるみたいなところはあったんで、ちょっとこの2人で話して、その後にちょっとこの食い違いっていうところは何回かありましたけどね。だから通訳を、入れて、やるっていうことをすれば絶対間違いないことなんで、っていうのは何回かありました、そこまで大きな問題にならなかったんでいいんですけれども、そういうところはでもすごく日本語は勉強を されてたね。例えばそのヘッドとしてちょっとこう戸惑われたっていうような采配だとかお考えだとかあったりはしましたか？今までの感覚とはやっぱりちょっと違うんでっていうところは当然ありましたよね。そこの
いろんな状況によって、いや今までだったら当然こういうサインが出てたなというところで、全く違うサインが出たりとか、じゃあこのカウントでこのサインはないよなっていうところで、そこの、ね、サインが出たりとかっていうのは確かにありました、はい、でも、そこはやっぱりその監督っていうのはいろんなことを決める権限が、はい、あるわけですから、まあ、いろんな、やり方があるのかなっていうふうにやっぱ受け止めてましたけどね、なんでここでこんなんなんだっていうところはやっぱ立場上ね、あんまりこう思うことはあったとしても、それを僕が例えばあの選手に言ったりしたら、これもううまくいかないと思うのでっていうところは、はい、いくつかありました。例えばその守備のシフトであるとかっていう、ちょっと特徴的なものも、特徴、一番特徴的なっていうのは、あのランナー三塁いて、で最初内野手はあのノーアウトワンアウトでも内野手後ろにいて、そこからこう前に出てくるっていう、はい、そういうのありましたよね、もう経験してると思いますから、その時はね、初めてあのバスター帽子とか、そういうような動きっていうものも、はいはい、ありましたね、はい、選手の中ではどうだったんですか、どういや最初はやったことないですから戸惑いますよね、はい、まあ、その練習をするわけですか、あします、はい、練習は結構やってたね、そういうのにはね時間かけてやってましたよね、だから僕はまあヘッドコーチと、もう一つあの外野守備というところを兼任でやってましたから、まあ守備練習あるときにはほとんど外野手のところにつくことが多かったんですけど、まあチームプレーするときにはもうそこの場所にいますけどということですよね。今日は新興園にあるセノンスポーツゼロに来ました。オビークラブベースボールメディアでここを使わせてもらってます。こんな施設もあります。疲れた後は酸素カプセルで癒しましょう。じゃあね。一緒だわ。セノンスポーツゼロにスピードガンが導入されました。101 107 110いきます。111ピンピンピン。